うも、映画トークチャンネル余計なお世話です。みんな再生してくれてありがとうね。私、映画紹介忍者ガーモンド斉藤です。このチャンネルは映画にまつわる余計な話を付け勝手気ままにしていこうというチャンネルとなっております。今回はゲストが来てくれております。はい。スター店長ケイジです。よろしくお願いします。お願いします。ご無沙汰しております。先ほどね、はい、とある動画を撮りました。うん、そうですね。はい、で、それが、ツタヤさんでね、はい、僕今、コーナーを持たせていただいてまして、はいはい、中野の、駅前にあるツタヤなんですけれども、はいうん、そこで、サブスクにない映画たちというですね、はいコーナーをやらせていただいてます。はい、で、俺が架空のレンタルビデオ屋さん開業計画というね、はい、ずっとこの余計のせいでやってる、うん、まあ、企画動画に、まあ、賛同いただいて、はい、KJ さんの、店舗と言いますか。で、今コーナーを持ってるんですけど、そこで今半年ね、うん、もうすでに、コーナーができて半年経ったと。そうです。はい、で、そこの、実はレンタルの、まあ、回転数ランキングなんですかね、はい。それをさっき撮ったんですよ。はい。で、これぜひ、KJ さんの、ツイッターアカウント見ていただくと、うん何 ?200 何本ぐらい、そうですね、ラインナップ、はい、何が並んでるのか、っていうのが、はいバーッと並んでますので、はい、その中からぜひ皆さんベスト3を予想していただいて、うんね、これやりがいあると思いますよ。ねえ、これはハッシュタグサブスクにない映画たちで、あ、そうですね、それがいいですね。つぶやいていただいて、はいこの200何本でした？40、237本、ね、7本の中からベスト3、はい、で3位は同率ね、2つあるんですけど、まあ1個当たってればいいかなっていうか、そうですね、はい、まあ。三連単でもいいし、何でも。そのかけ方は任せますけども、はいはい、ぜひ皆さん投稿していただいて、そうですね、これね、かなり面白い、本当に。ランキングになってますので、一、はい、本でも当たったらすごいぐらいなので。いやそうっすね。このなんか流れがなく、1、2、3だけ当てられたらすごいかも。すごいですよね。はい、よろしくお願いいたします。お願いします、はい。さあ、ということで、今回はちょっと、はい、KJ さんに、はい、ちょっと変な、うん、質問というか、はいはい、聞きたくてですね。ええー。いや、蔦屋店長やられてますね。そうですね。何年ぐらいになりますか？もう10年以上やってます。うん。はい。ということで、今回は、10年間、うん、10年以上、うん、10年以上、蔦屋店長やってた KJ さんの独自視点でいいんですが、独自視点、はい。蔦屋店長やってて、はい。良かったこと、ベスト3。シンプル。シンプル。これ、これこそ誰も予想できないと思うんですよ。そうですね。これは確かに。想像がつかない。はい。うんはい、っていうこともあるんで、はい、まずは嬉しかったこと、うん。嬉しかったこと。そして次の動画で、はい、嫌だったこと。嫌だったことはリスク高いっすね。ちょっとね、そこはお任せします。何が、はいはい、何がダメなのかちょっと私わかんないので。まあまあまあ、はい、はい。じゃあまず嬉しかったことで、はい、今回はね、いきたいと思います。わかりました。はい。はい、では。はい。これ見せますか？あ、どうぞ。じゃあ、ベスト3もう書いてもらいましたので、はい、発表お願いします、はい、バーン。ベスト3こちらです。ちょっと読めるか。3位、お客さんにおすすめ、はい、お客さんにおすすめしたり、うん、お客さんへの問い合わせ対応とかですね。KJさん、これあんま言うのもあれかもしれないですけど、はい、あんまり字うまくないですね。でめちゃめちゃ下手っす。はい、これも小学校6年間習字やってたんですけど。ごめんなさい、ちょっと失礼かもしれないですけども。はい、もうこれは自覚があるんで、はい。ちゃんとテロップ入れますので、はい、大丈夫、はい、ありがとうございます。はい、これはお客さんへの、やっぱり、ツタヤで働いてると、うん、お客さんにおすすめないと聞かれる。はいはいはい、はい。結構あるんですよ。はい、だからそういう時におすすめして、1週間後にお客さん来た時に、うんうん、あれめっちゃ面白かったよ。あこれはね、ビデオ屋さんの醍醐味っちゃ醍醐味ですね。うんうん、だからその、結構おすすめするやつは決めてるんですよ。なるほど。聞かれた時に。はいはい。アクションでなんかおすすめねって聞かれたら、うん、必ずアジョシって答えるんです。おー、はい、いいですね、はい。やっぱりおすすめした時に、はい、これ見たことあるんだよねっていうのがちょっと一番。わかります。はい。これが結構焦るんで。それ知ってる見たことある。はい。しかも あんまりだったとか言われたら、ね。そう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 。わかります。なんで、アジョシだと、うん、韓国映画なんで、うん、結構見てない人多いですよ。多いですね、多いですね。うん、以前そのなんかアクション映画で、はい、そのアジョシをおすすめして、うん、その翌週来た方で、うんいや、あれめちゃめちゃ面白かった。うわ、最高ですね、その。こう、なんて言われたの？こう、抑えめの声で、こう。はいはいはい。あんまり周りに聞かれないように。いや、あれめちゃめちゃ良かったよ。わあ、いいです。めっちゃ嬉しい。そういうの嬉しいっすよね。そうなんですよ。はい。だからやっぱもう根っこが KJ さんはやっぱ映画紹介人ですね、やっぱね。いやー、まあまあまあ、ありがとうございます。素晴らしい。やっぱり、はい、アルバイトのスタッフたちにも、はいはい、まあ今はしてないですけど、はい、昔はその、おすすめ聞かれたら何答えるって決めといた方がいいよっていう。ああ、なるほど。それぞれに、その、スタッフノートみたいなのあるんですけど、もちろん。はい、はい。その一番後ろに、もうタイトル書いとく。
わ、いい店舗ですね、はい、それで、うん、あの聞かれたらそれ答えてした方がいいよってことをやってました。なんか、はい、だからどうしてもこう、僕らとかで TikTok とか映画 YouTube とかっていろいろやってて、映画を紹介することをまあちょっと表でさせてもらったりするじゃないですか。でもその原点っていうか、それをこうまあなんていうかな、ナチュラルに やってる人たちって実はレンタルビデオ屋さんの店員さんなのかもって思いますね。そうですね、それは本当そうかもしれないですね。まあ、1-1ですけどね、このお客さんと。そうですよね、1対1でのね、はい、でもその方があの相手の好みとかも詳しく聞けたりするし、それが一番でかいですね。基本的にはやっぱり僕らそのなんかのネットとか何かのプラットフォームでもう広めにこうね伝えちゃうから、でもそれよりも的確に絶対ね、そうですね、なりますもんね。だいちいちなんで、あのちょっとグロいの大丈夫ですかみたいなことを聞きながら、そういうことですよね。でグロいに言ってもどれぐらいのとかね測れますもんね。いやー、これはそうかも。だから映画館でバイトしててもこういう展開にはならないですよ、ね、うん、そうなんですよ、映画館ではこれはないんですよ、ね、なんないですよね、はい、やっぱりね、やっぱ単価も高いですし、はい、これから見るやつを映画館のスタッフに聞くってことはないと思う。あんまないですよね、うん、だしあったとしても限りがあるし、うん、見れてないものももちろんあるから、はいはい、そうですね、ただレンタル屋さんは在庫がとにかく増える一方だし、うん、はい、1個のジャンルに対してのまあ数が全然違うから、はいはい、そうですね。でまあこのあとのこの問い合わせ対応っていうのは、うん、あれですね、こうお客さんの難しい問い合わせっていうのを解決できた時っていうのがめっちゃ嬉しいです、ね、はいはい、例えば、外国のお客様で、はいはい、現代で聞いてくる方結構いらっしゃる。なるほど、なるほど。外国のお客様で、あの、ザ・ブックって映画ありますかって聞かれたことあるんですよ。うん、ザ・ブック？何そのタイトルって。なんで、もうザ・ブックで調べても出てこないけど、うん、ググったら一応出てきます、はいはいはい、それはあの、君に読む物語。ああ、そうだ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 。はい、そうでした。そうです。外国のお客様は現代でお伝えしてくるので、はい、もんね、そういうのの解決っていうのはめっちゃ楽しい。楽しいですよ。解決できた時が楽しいですね。レジのあれだと現代じゃ出てこないですよね。そう、現代は出てこない。出てこないから、はい、もう独自で調べるしかないっていうね。あと一番難しかったのは、あれですね、はい、あの、トワイライトサムライです。トワイライトサムライ？はい、知ってます？いや。めっちゃ有名な映画なんですよ。トワイライトサムライ。現代ですか？それが。これは、うん、日本映画が、アメリカで公開した時のタイトルなんですよ。トワイライトサムライ。トワイライトサムライ。だって時代劇かなってまず思うから、はいはいはい、そうすると狭いじゃないですか。うん、そうですね。トワイライト。トワイライトの解釈っていうか。何ですか？黄昏整備です。なるほど。黄昏か。はい。わからないなぁ。まさかの山田洋次。そうなんですよ。はぁ、なるほど。だから現代、だからフローズンがアナと雪の人のパターンもあるけど、逆もあるんですよ。逆があるんですよね、はい。日本映画が向こうで公開された時のあっちの人がつけたのがあるから、はいはい、トワイライトさん、はい、勉強になるな、ね、千と千尋のスピリテッドアウェイとかですね。はぁ、なるほど。まあ、言われてみれば。言われてみれば。まあ、この太陽系ですね、やっぱ楽しい。なるほど、はい、難題がね来た時に、ね、そうですね、はいはい、で2位は、はい、旧作のラインナップを決められるっていう、ね、これは、はい、でこれはですね、ツタヤで入ってくる商品って、うん、お店も借りてる商品なんですよ。うん、なるほどなるほど、はい、お店もほぼゼロじゃないですけど、安いお金でお店も借りて、うんうんうん、そのお客さんが借りた料金をその借りてる元とお店で分けるっていう方式。はいはい、なるほどなるほど。だから安く人気作を大量に入れられるっていうのが TSUTAYA の強いところなんですけど、うんうんうん、でそれが1年経った時に返すかお店で買い取るか選べるんですよ。なるほどね、はい、まあ期限があるわけだ。そうです、はいはい、期限がある。でその時に何本残すかっていうのは、うん、社員と店長の、センスっていうか。なるほど、はい。これが、レンタル行った時に、旧作の棚を見ると、うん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 、その社員とかの、考えた後とか、うん、こういうの好きなんだなっていうのが分かります。うん、色が出てるんだ。色が出てます。つまり、だから、1年以降のやつってことですよね。そうですそうです。純新作でもなくてっていうものが、はい、はぁ、面白いっすね。はい、だその、いわゆる B 級映画みたいなアナコンダ、はいはいはい、まさに新アナコンダみたいな、はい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 、ああいう系のが残ってたらこういうの好きか、うん、ミスだなっていう返し忘れ。なるほど、処理漏れが処理漏れあ、その考え全くなかったですわ、はい、だからあとはその一個の例えばそのタイトルが、はい、在庫数やけに多いなと思うんですよね、うん、そうです、うん、これなんでこんな旧作であんのって時は、うんうん、その好きな社員がいるかミスですそういう風にだから店舗行った時に見ると、
まさに今だからツタヤさんとかはあの売り場が狭くなったりとかしてる分、ね、はいはい、よりセンス取れますよね。いやそうです、よりあの動いてないのは切らなきゃいけないんで、うん、っていうことですよね。そうです、そうです。うわなるほど、はい、面白い。ではですね、1位は、はい、こう自分の推してる映画を日本一にできた。どういうことですか。まあもう10年ぐらい前ですけど、うん、あの自分のあの推してる映画っていうのをちょっと数増やせたんですよ、入荷数を。なるほど。基本的に入荷数はお店決められないんですよ、はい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 、けど一時期ちょっと増やせる時期があって、うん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 、でその時にあのちょっと僕この映画めっちゃ好きなんで、うん、ちょっと押し出して、うんうん、その回転数日本一、うん、チャレンジしていいですかって会社に言って、うんうん、日本一を取った。すごい。え、はい、日本一の男なんですね、じゃあ。いや、まあ、あの、これ何個かあります、日本一は。え、これ言っていいんですか。言って大丈夫です。タイトルは。何ですか。ですね、一番頑張ったのは、あのドライブです。うわー、なるほど。ライアン・ゴズリング。ライアン・ゴズリングのね。ドライブ。スコーピオンのあれだ。そうです。はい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 。ドライブが当時めちゃくちゃ好きで、これ入ってくるときめちゃくちゃ押そうと思って、ちょっと在庫してもらえませんかね、お願いして、で、そんななんていうか、いわゆる S 級タイトルじゃないですよ、ドライブって。まあ確かに確かに。うん、あの、いわゆるビッグバジェット的なことではないですよね。そうそうそう、はい、ないんですけど、うんうんうん、それをあえてその S 級が置くような棚にドカンと置いて、事前の告知とかもめっちゃ頑張って、うん、で、その棚の展開とかもクリスマスで使うような電飾みたいな。なるほど、凝って。そうです。うん、あの、で、ちょっとそこだけ照明をちょっと。暗くして、ドライブのドライブのあのだから紫っぽいネオンの感じにしたんだ。うわ、それでめっちゃ頑張って、うん、あの1位取れたんです。すごいね、これ、はい、これはめっちゃ楽しかったですね。これちょっといい話すぎるな、はい、しかもドライブって年代的にもサブスクがわーってきてるとこじゃないじゃないですか。あ、そうですそうです、ちょっと前ですもんね、はい、前です前です。だから全然前、映画その映画館で見逃した映画は、うん、まあ基本的には蔦屋か行くしかないっていう、うん、この時代にドライブを1位にしたっていうのはいい話すぎますね。はい、だこれドライブとか、うん、で毎月やろうみたいになったんですよ。はいはいはい、はい、毎月チャレンジしようってなって、はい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 、その後はウルフ・オブ・ウォール・ストリート。おお、なるほど。これ日本一ディカプ、うんうんうん、はい、あれやっぱあの3時間で18金っていうめちゃめちゃハードル高いんです。確かにハードル高いですね。だからもう隙間ついて、うん、それをめっちゃ押して日本一取るみたいな。しかもマーゴットロビーがね、まさに輝いてた作品ですしね。はいはい、うん、そうですね。まあ、これとかは、まあ、そもそもがあの最初キックアス、はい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 、あれがもうツタヤだけレンタルの走りっていうか最初のやつなんですけど、はいはい、その時にめっちゃ頑張ろうってなったのがも元々。なるほどなるほど。うちしか持ってないしっていうことですよね。そうですそうです。はい。その時にめっちゃ頑張ったところからできたチャレンジ。うん、へえ、まあ、これでまあうちしかやってないかな、毎月日本一目指そうみたいな、うんうんうん、やってなかったと思いますね。これはなんかなんていうのかな、あのドライブでもウルフ・オブ・ウォール・ストリートでもいいけども、はい、ライアン・ゴズリングとか、スコセッシが、はい、まあレンタルの回転数までは気にしてないかもしれないです、うん、いやそれはそうです、変な話、はい、そうです。でも、うん、そのまあなんていうかな、作り手が作られて、はい、公開されるまでに、宣伝会社、配給会社とかがあって、はいはいはい、で宣伝されて、はい、で興行があってとかっていう流れの中で、うん、まあ最後に行き着くところが、うん、サブスクでありレンタルビデオさんだと思うんですけど、はいはいはい、そこで頑張ってる人がいるっていうのは、いやそうですね、ちょっとうるっときますよそうなんですよ、この片隅でも頑張ってるんだと。いやそう、でも それによって結局その、はい、まあ正直その映画館で現役で公開されてる時期なんで、うんうんうん、長い目で見ればたかが知れてるじゃないですか、うん、確かにそうです、ね、結局その映画を見ることができる人たちって、はいはいはい、その後の方が結局多いというか、うん、はいはいはい、それはやっぱテレビでやってたとか、うん、誰かが紹介してたとか、それこそレンタルビデオ屋さんで、はい、なんかやけに豪華にはいはいはい、飾られてて気になったからとかっていうことじゃないですか、はい、そうですそういう人たちの人生がこう、うん、変わっていくというか、はい、そこをやっぱツタヤが握ってるんだなっていうのが。そうですね、だそれもそもそもドライブっていう作品が、はい、まず面白くて、はい、その僕が個人で刺さってなければこんなこともやってないですよね、っていうわけなんで、うんうんうん、やっぱりそのどれだけ人に刺さるかっていうのはやっぱり大きい、うん、その後いろんなことに波及していくっていう。本当そうですよね、うん、そこから映画にハマったりとか、そうです、ライアン・ゴズリングの映画見てみようとか、はい、っていうことがありえますもんね。ありえます、はい、これはね、うん、いい話本当にいい話だと思います、 KJ さんこれ。いやいや、やっぱりこう借りる側としては、うん、どうしてもフランチャイズだと、はいはいはい、なんか
ある程度ランキングって決まっちゃってて、うん、はい、ジャンルも決まの分け方も決まってて、うん、なんか置き方とかあの配置の仕方とかも、はい、なんか縛られてるんじゃないかみたいなイメージがあるにはあると思うんですけど、うん、そうですね、こういう色が出せるってことですよね。そうですね、それがやっぱり、うん、あの店長としてはすごい嬉しかったことですね、うん、しかもそれが1位になってるわけです。1位になりました。こうあのこうシステムでこう全国のランキングも出るんですよ。はいはいはい、なるほど。もうそのクリックするときも手触れましたもん。結果出るときも。そうですよね、うん。で1位っていう。そうだ、期間的にはまあ、はい、発売後1週間っていうのを一応期限決めて、うんうんうん。なるほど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 。そこで回転も。そうです、回転。いやー、すごいなー。これは。サントラも買って流してましたし。すごいっすねー。はい、逆に今はちょっと違いますもんね。いやー、そうっすね。今やるのはちょっと厳しいです。違いますよねー。はい、ちょっと流れが。時代のね、流れもあるしっていうので考えると、すごくこう、はい、うん、エモいと言っていいのか。そうっすね。まあ思い出話になっちゃうんですけど、うん、はい、世のいろんなお店っていうのはそういう直接お客さんに伝えてることはたくさんあるんだよっていうこと。いや、これちょっと泣ける話ですよね、ちょっとね、はい、いやもう、はい、出会えて光栄です。ありがとうございます。いい話だ。いや、素晴らしい。もうこれはいい話、本当に。やっぱ大事ですよ。うん、そうですよね。こういうお客さんに届ける本当に最後のところなんで。おっしゃる通りです。はい。もうこれをだってみんな今、みんな一生懸命 YouTube とか TikTok でやってるようなもんじゃないですか。あ、まあ確かにそうですね。要は動画を5、6本出すみたいな。はいはいはい、今で言えばドライブの動画を5、6本出してみたいなことですよね。そうですね。で、どのメディア出てもドライブの話するみたいなことに近いと思うんですけど、うん、やっぱなんていうか時代は変われど、みんな映画が好きな人が発信する側の人がやってることって変わんないんだなっていうふうに思いました。はい、はい。素晴らしい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、KJ さんの蔦屋店長をやってて、はい、嬉しかったことベスト3、うん、はい、以上でございます。ありがとうございます。次回は、分かる分かれた。次回は、蔦屋店長 KJ さんが、蔦屋で働いて、もう嫌だったことというか、まあ、苦しかったことというかね、まあまあまあ、そうですね。いっぱいあると思います。うん、こういうのもありからこそですよ。うん、そうっす、うん、はい。影の部分もあるということで、はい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 、そっちも一応聞いていいですか、うん、影っていうのは怖いですね。闇お伺いしたいと思います、はい、よろしくお願いします。はい、ということで、先ほども言いましたけども、TSUTAYAのね、サブスクの映画たちランキングの、はい、あれもやってますので、ぜひ皆さんポストしていただければと思いますので、はい、よろしくお願いします。みんな最後まで見てくれてありがとうね。